どうも皆さんこんにちは。今回は DTM 初心者のためのオールインワンボーカルエフェクト、ウェブスシルクボーカルを紹介します。シルクボーカルはボーカルミキシングの難点である共振や視察音を効果的に取り除き、クリーンでバランスのいいボーカルに仕上げてくれます。今回はその効果や使い方に焦点を当て、 DTM 初心者が手軽に活用できる魅力を解説します。ボーカルのミキシングにおいて最も手間がかかるのは共振や視察音などを取り除く過程です。シルクボーカルはレゾナンスカットやディエッシングなどの処理を誰でも簡単にできるように設計されています。答えはいつか出るから、見けることはしない。俺はいつも自分にそう言い聞かせる。答えはいつか出るから、見けることはしない。俺はいつも自分にそう言い聞かせる。答えはいつか出るから、見けることはしない。俺はいつも自分にそう言い聞かせる。低域から中低域にかけてすっきりとし、耳障りな視察音が抑えられたクリーンでバランスのいいボーカルに仕上がってますよね。シルクボーカルの使い方は非常に簡単。男性もしくは女性ボーカルを選択し、前面に配置された3つのノブを回すだけで共振や視察音を効果的に取り除くことができます。ローはブーミーな音や低音の余分な響きを抑えます。ミッドはボーカルの主要部分を調整し、過度なレゾナンスを取り除きます。ハイはディエッサーとして機能し、耳障りな視察音を取り除きます。これらすべてワンノブで操作できるのがシルクボーカルをおすすめする最大のポイント。シルクボーカルは2000もの帯域にわたって分析を行い、自動的に問題点を検出して除去してくれます。私たちがやることは楽曲に馴染むようにノブを回すだけで OK。 ダイナミクスの調整が可能なコンプレッサーもついているため、3つのコントロールノブでボーカルのバランスを整えた後、タイトで存在感のあるボーカルに仕上げることもできます。また少しレベルの高い使い方になりますが、ボーカルの主要部分を調整するミッドではレンジ幅を調整することで問題のある部分に焦点を絞った処理が可能です。答えはいつか出るから、見けることはしない。俺はいつも自分にそう言い聞かせる。共振やそれに関連する問題は中域全体で発生するのではなく、より狭い範囲に限定されることが多いです。このことを念頭においてレンジ幅を狭めることでより的確な処理ができます。公式サイトではボーカルのためのオールインワンエフェクトと歌っていますが、シルクボーカル一つで完結させるのではなく、処理をする前もしくは後のトリートメントとして他のエフェクトと組み合わせながら使ってみてください。以前アップしたシンセサイザー V のカバー楽曲ではEQ やコンプレッサーで歌の艶や張りを強調した後、出過ぎてしまった過度なレゾナンスや耳障りな視察音をシルクボーカルで抑えています。空を見なよ、雲が流れてゆく。その先には何があるか知らないけれど。シンセサイザー V などの歌声合成ソフトではある程度声質が整っているため使用機会が少ないかもしれません。ただミキシング処理によって共振や視察音が意図せず強調される場合もあるため、最終段階でのトリートメントとして効果を発揮します。またウェーブススタディオバースではシルクボーカルを組み合わせたプリセットが多数用意されています。これらから好みのプリセットを選んで使用してみるのもおすすめです。空を見なよ、雲が流れてゆく。その先には何があるか知らないけれど。空を見なよ、雲が流れてゆく。その先には何があるか知らないけれど。今回は DTM 初心者のためのオールインワンボーカルエフェクト、ウェーブスシルクボーカルを紹介しました。シルクボーカルはボーカルミキシングの難点である共振や視察音を効果的に取り除き、クリーンでバランスのいいボーカルに仕上げてくれます。皆さんもぜひ使ってみてくださいね。ではまた。